こんにちは、こんばんは。いつも動画をご覧いただきありがとうございます。このバーチャルココにアレルギーのある方も結構いらっしゃって、クレームもそこそこ届いているんですけれども、 VR チャットとかクラスターとかバーチャル空間メタバースにはアートにまつわるワールドもいっぱいあるということで、どうしてもお伝えしたいアートに関する話題はココ VR ではなくこちらで動画をお届けすることになりました。そこで最初に選んだのは、最近ちょっと話題にもなり、いろいろな方面で問題にもなっている AI アートについて皆さんと考えたいと思います。このワールドには文章を入れて絵を描かせたたくさんの作品があるんですけれども、その中でも作家名を入れていろいろなアートが出来上がってるんですね。中にはまだ著作権切れがしてないアートの作品もあるので、そちらの方はあまりお見せできないんですけれども、ゴッホとかルノワール、そしてミュシャなど歴史上の画家の名前を入れて AI に描かせた絵もあるので、その AI アートについて皆さんと考えていきたいと思って、ちょっとこのワールドを選んでみました。皆さんは最近話題の AI アートどのようにお感じになりますでしょうか。皆さんの率直なご意見ぜひコメントでお聞かせください。それではちょっと見ていきたいと思います。こちらのワールドは下にプロンプトというボタンがあって、それを押すとこの文字を入れてこの絵が出来上がったという、 AI にどの文章を入れてこの絵が描かれたのか、それを書いているんですね。なので最近の AI アートについて問題を提起しているような感じがしたので、このワールドを選んでみました。それ以外にも様々な絵があるんですね。このような風景画もありますし、この風景画はこの文字を入れて、グラスフィールドですね。草原ジーン・レオン・ジーン・レオン・ジェロームスタイル、ジーン・レオン・ジェロームって言ってますよね。ジーン知らん、私もちょっと知らないんですけど、草原を描いてっていう、そうですね、この画家の名前を入れて。このチャンネルには初めてのモッキュンさん、そしてスタッフがいます。モッキュンさんはデザイナーさんで、スタッフもデザイナーさんなので、後ほど AI アートについてちょっと意見を聞きたいと思います。こんなゲームのようなピクセルアートもあります。私こちらはすぐに分かりました。なんか見覚えある絵だなと、もうこちらにも書いてるんですけれども、このようにあれこれゴッホじゃないって一目で分かるような AI アートも最近増えているんです。これって著作権的には皆さんどういうふうに思いますでしょうか。このようにルノワールとかモネの雰囲気の絵もあります。これは草間彌生さんかなと思ったら違いました。これも一目で分かりました。ミュシャの作品をモチーフにして、ミュシャといえば人物が多いのに、ここに人物が全然ないんですけど、この線の雰囲気とか色の雰囲気でミュシャってすぐに分かりますよね。こちらもちょっと違うけれども、ゴッホのタッチでしょうか。そしてこちらは葛飾北斎です。もう見るからにね、色の雰囲気とは葛飾北斎なんですけれども、こんな人物北斎描いてたかなみたいな。そしてこの辺の文字が漢字でもひらがなでもなく、なんかアラビア文字を縦書きにしたような、この辺まではなかなか再現できなかったのかななんて思うんですけれども、皆さんいかがでしょうか。これ葛飾北斎に見えますでしょうか。なんかこの感じ、ジブリの雰囲気がするのは私だけでしょうか。マッキンさん、でもジブリですね。そう、めっちゃジブリでしょ。渋谷って書いてます。ショート渋谷スタジオジブリ渋谷、どう見てもなんかジブリな感じですよね。でも最近ね、めっちゃジブリな感じやなと思ったわ。最近でもこういうね、 AI のワールドめちゃくちゃ増えてるんですけれども、まあワールドじゃなくても、あの世の中の SNS とかでも AI に描かせた絵とかいっぱいあるんですけど、モッキュンさんどういう風に感じます、うん、この AI アートについて。なしだ、パクリですけどね。パクリといえばパクリにも感じるし、でも全然違う絵だし、学習された人はたまったもんじゃないですかね。うんうんうん、入れられた、ね、うん、そうですよね。うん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 、
だからこの辺の概念がね、うん、そして私の知り合いでも AI が生まれたからイラストレーター辞めますとか、 AI がもうすごいからデザイナー辞めますっていう声もちらほら聞こえてくるんですけれども、なんかこれ聞いたことあるなって、私が生きてる間じゃなくて美術の勉強をしてて歴史的に聞いたことがあるなと思ったのは、写真がカメラがこう世の中に出てきて、もうかなりの昔なんですけれども、カメラによっていろいろなものが映し出されて、あ、もうこれ絵描きの仕事いらないよねって言って絵描きをやめる人もいたんですけれども、多くはカメラがあったら何でも撮れるし何でも映せるみたいに思ってて絵描きをやめた人もかなりその時代にはいたそうなんですけれども、カメラマンになった人の中で絵描きさんが結構多かったっていう事実もこう論文とか見るとあるんですね、歴史を紐解くと文脈の中で。だからこの AI にもなんか同じことが言えるんじゃないかなって、ただ単に文章を入れて雰囲気だけ真似した人と、ちゃんとデザインとか絵を学んだ人、それをやってきた人が作る AI ともまたそこで差が出てくるんじゃないのかなって。もう時代がねこういう風なものが出てきたということは、なくすことはもうできないじゃないですか私たち。だからどういう風に付き合っていくのか、どういう風にルールを決めるのかっていうこともやっぱりねやっていかないといけないんじゃないのかなと思うんですよ。でもやっぱりね、なんか結局アナログの方に戻っていく気はするんですけど、結局ね行き着けば、うん、やっぱり手書きに勝るものはないですよ、うん、人間が作ったものにどんなに頑張っても、うんうん、こちらにも人の発想、アニメなんかはみんな、うん、もうデジタル作家ですからね、うん、漫画もそうです、うん、そうですね、漫画ももうデジタルでみんな書いてるんで、うんうんうん、特になんか何でもありみたいな感じなんですけど、こちらジブリっぽいけれども決してジブリじゃないじゃないですか。ジブリっていうのはただ一枚で価値があるんじゃなくって、物語とか宮崎駿がそこに込めた哲学とかいろいろなことを総合して総合美としての価値があると思うので、ただ単にここで一枚ジブリっぽいものができたといって、果たしてこれにどれほどの価値を人間が持てるのかっていうところも今後の課題にはなってくるのかななんて思うんですけれども、だから歴史上紐解いてもね、誰でもが写真を撮れる時代になって、誰でもがカメラを持って、誰でもが人物でも風景でも撮れる、でも絵描きさんでカメラマンになった人はやっぱり何か違うねってなって、そうやってまた写真の文化が生まれてっていう風ないろんな文化につながってきてると思うので、この AI が今後どういう風に世の中に関わってくるのかなって。ただ単に否定してね、いけないいけないっていうのはもちろんいけないところとか権利問題もあるけれども、ただ単に排除するんじゃなくて、どういう風にこれとね付き合っていけばいいのかなって。 NFT とかもあるから書きなんかを作れるんじゃないのかな、使い方次第だと思います。そう、使い方じゃないのかなって思うんですけれども、うんうん、なんか今は著作権の侵害がよく言われてるんで、どっちにしろもいろんなネットの中に溢れてるものを拾ってきて組み合わせてしまうから、うん、そういうことになってるんやと思うんですけど、その辺がうまくクリアできて使い方次第ではすごくいいものが生まれるだろうし、うん、文章で絵が描けるっていうのがどういうことって最初思いましたけどね、うん、この文章を作るプロンプト職人っていう仕事が今後できてくるんじゃないかとも言われてるんですよ。どういうことですか。どういう文章をうまく組み合わせて AI に命令すれば、うん、その思った通りの絵が生まれるかっていうのを、これもプロンプトが長いじゃないですか。長いですね、これもかなり。長いですね。でこれも同じものを作ろうとしても、うん、5人プロンプト書く人がいたら5人違うプロンプトを書くわけです。でできてくる絵も違くて、でも効率的にクライアントが求める絵を出すためのプロンプトを書ける人っての出てくるんですよ、きっと。もういるかもしれませんし、まあね、ほらデザインとかのあれで素材って使うじゃないですか、はい、写真とか、うん、イラストとか、はい、そうやってやっぱりその自分が欲しいイラストとか写真ってなかなか見つけるのが難しいというか、撮りに行ったりとかする人はまた別なんですけど、撮りに行かなくて素材を使って作るっていう風になると、それを探すだけでも結構な労力っていうか時間もかかるんで、そういうのにめっちゃ使えるとは思うんですけど、その場合だったら誰かの絵じゃなくてもう本当にスーパーリアルで本当に写真でモデルさんを雇って撮ったみたいな感じのみたいな感じだったら権利問題はクリアなんで。いや、まあ写真は写真で多分実際にあると思う。まあ、今ツイッターから X になった X で、はい、よく出てくる広告で出会い系の広告でもうAI の女の子が写真みたいなの出てくるところがあって、もうありますかね。まあ、そういうのを使ってるやつもあるわね。もしかしたら AI CG の映画を見てるようで実は AI が演じてるみたいなこともあるのかしら。今もう一つ出てきてるのが、あるかも。
動画編集でないカットを AI がインサートしてくれるっていう、すごい、すごくないですか、埋めてくれるんや、すごいこれ。例えばこう撮影してて、でも次の日になったらもうメイクも違うし服装も違うし雰囲気も変わってて、あでもここにこれ入れたかったなっていう時ってすごい便利かも。まああとちょっとあの、うん、靴を履くシーンがあって、うん、靴のアップで違う角度からその靴を動画の中にインサートしてくれるとかっていうのをデモでもやってて、ドラマとかですごい使えるかもね、角度が、うん、すごいね、このデモ映像にちょっと見てたんですけど、写真だけじゃなく動画ももうそういう時代に、このメタバースとか年内にサービスが始まるみたいなんで、 AI の進化ってもう寝て起きたら進んでるよね、今すごいですよね、うん、先週までそこまでじゃなかったじゃないっていうような今過渡期なのかななんて思うんですけど、まあ、だから心配されるのが、例えばイラストレーターうん、AI が来たからやめるって言ってる人がいるって言いますけど、うん、そのイラストを発注する側が、うん、はい、僕もたまに相談されるんですけど、うん、実際になった例出すと、この風景の写真を新海誠風に描ける人を紹介してくれとかって言われることがあるんですよ、うん、で新海誠さんじゃなくて、それをそういう風に、はい、そうです、うん、新海誠に頼む予算はないんで新海誠風に描いてくれれば OK です、うんうん、でそれでまあそういうのを描ける人を探すわけじゃないですか、うん、でそのイラストレーターさんがいたら、はい、その人の仕事を発注は行ったのが、うん、AI だったら一発で済むんじゃないですか、うん、AI だったらすぐだよね、うん、そうですね、プロンプト打てば、もし新海誠のやつをもう学習してるんであれば、うんうんうん、このなんとかあの海のなんとかなんとかっていうこの風景のプロンプトの文字を入れて、はい、すごいビあのグレーですね、あのグレーな感じ、うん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 、それグレーですね、グレー、それがグレーなのも問題だし、それで仕事がなくなる人はいっぱい出てくるわけです、うんうん、そうですよね、うん、だからどっちかって言ったらこうイラストレーターさんの方がかな、はい、私たちみたいな絵描きはあまりこう危機感っていうかそんなに感じてないんですよね、絵描きの方は。ただ絵描きさんでも、うん、うん、絵のタッチを全部学習されちゃったら、うん、こういうやつで、うん、ここさん風でってやって出てきちゃえば、うん、もうそれでいいよっていう人が出てきちゃう可能性があるわけ、出てくるかもしれませんよね、うん、出てくるかもしれないよね、うん、うん、そうなったら危機感ですね、うん、それはね、どうしよう、生きてる間にそうなったら困る、うん、ね、今はプリンターだけどロボットに書かせて本当に肉質画のようなものができてくることもあるだろうしね、うん、彫刻だったら 3D プリンターとか、ね、油絵風のインクジェットプリンターとかってありますね、やだー、うーん、そうない、そんな人が、そんなのが出てきた時にどうやって戦うかとか、どういう風にするかっていうのも今後問題になってくるかもしれない、うん、その法整備ができてないうちに AI が今すごい進化進んでしまったからね、問題なんですよね、うんうん、法律が追いついてないですね、で海外では訴訟とかも起きてますし、うん、訴訟起こって裁判になったとはいえ法律がついていってないから、どういう風に判決していいか裁判官もわからない状態っていう風に聞いたことがある、うん、ねえ、ということで今日は AI アートについてね、ちょっと考えたいので、ちょうどいいワールドがあったのでここに来てちょっとお話ししたんですけども、もうすごい数なんです、見てください、後ろずーっとまだこれ半分ぐらいのところに立ってて、こっち側にも同じ量あって、こっち側にも同じ量あるんですけれども、うん、絵描きが1ヶ月ぐらいかかる絵をあっという間に描くのが AI、 そして権利問題、今日ね全てを写せなかったんですけれども、もうそっくりなものがあるんですよ、ある作家にそっくり、さっきのねゴッホとかだったらもう著作権切れてるので全然写しても構わないんですけれども、現存する作家の絵とか、絵っていうような、このジブリも別にキャラクターがなくてジブリっぽいっていうだけなのでギリギリ OK かなと思って写させてもらったんですけれども、もう中にはね、そのままじゃないっていうような絵もあるので、今後それがどういう風になっていくのかっていうような、ちょっと懸念も込めつつ、課題も込めつつ、問題提起も込めつつ、一本の動画にしてみました。ちょっとバーチャルな感じの私たちはこのチャンネルでどのように受け入れられるか、恐る恐る撮影してみたんですけれども、皆さんの率直なご意見お聞かせください。この VR チャットの中にもクラスターの中にも西洋美術、現代アート、いろいろなワールドがあるので、
これからそちらで撮影した動画もこのチャンネルにアップしていきたいなって思っております。なぜかというとメイキングだけではかなり絵がやっぱり AI と違って時間がかかるので、絵を描き終わってそれを編集してアップするのはかなり時間がかかりまして、次の動画までに1ヶ月とか2ヶ月とか空いてしまったら YouTube 的にいろいろ問題も出てくるようですので、バーチャルで撮った動画も上げさせていただけるとありがたいでございます。ということでファーストチャンネル初めてのバーチャルココとバーチャルモッキュンさん、デザイナーさんとバーチャルスタッフ、こちらもデザイナーさんの2人をお招きして AI アートについて考えてみました。皆さんの率直なご意見ぜひコメントでお聞かせください。最後までご覧いただいてありがとうございました。それではまた。